も皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。本日はですね、レッスン動画というちょっと面白い企画動画をですね、今日アップロードしたいと思います。今日取り上げるテーマはね、こちらでございます。はい、ちょっと弾いてよ、なんか弾いてよって言われた時にめちゃかっこいいブルース的フレーズということでございます。これですね、すごいいいフレーズでかっこいいんですよ。実はですね、これ今日やるね、このコンテンツはですね、私YouTube のメンバーシッププログラムでこのガズレレ大学っていうのをやってるんですけど、そこでですね、ちょっとね、この奏法面白いからみんなやってみないということで、ご提案したところも生徒の諸君がですね、もう大喜び、かっこいいフレーズ、これはねいいぞということで めちゃくちゃ輝いてくれたんで、これはもう公開でやっていこうということで、今回皆さんにもね、シェアしようと思います。ガズレレ大学めちゃ面白い。毎週2回のライブ配信による、講座です。ぜひこれチェックしておいてください。概要欄にね、案内が載ってますんで、お願いします。さあさあ、そういうわけで今日のフレーズのね、練習入っていこうと思うんですけど、一応その前に、ウクレレめちゃくちゃ楽しいですよ。皆さん、ウクレレ始めましょう。あっという間にできる。今ご覧いただいているガズレレだったら、本当にびっくりするくらいすぐできますよ、という面白いプログラムになってます。概要欄にそのね、始め方のね、URL が書いてありますんで、順番通りに動画見てウクレレされてるんで、どんどん楽しめるんでやっていきましょう。さあ、まず最初にですね、そのフレーズを弾いてみますが、ちょっとね、まず最初にちょっと道案内しますと、今日は2つのこのやり方を紹介します。1個は C から始まる3コードということですね。もう1個の、コンテンツは A から始まる3コードという2つのキーの違うフレーズを紹介させてもらおうと思うんですけど、これめちゃくちゃ面白いやつです。これ知っとくとですね、何がいいかというと、他の楽器やられてる人とのセッションもできるというおまけ付き。このよく言われてる3コードっていうのは一体何かというと、ブルースとかロックとか言われるジャンルの基本中の基本のこのコード進行みたいなのを含めることでございまして、これも1個のね、かっこいい型があるんですよ、型が。この型を、もうどのミュージシャンも、特にギタリストとかベーシストとかバンドマンやられてる方と知ってるんで、もう例えばギタリストの方と、オルガンの方とドラムの方とベースの方と寄り合って、じゃあ C で3コードでさ、で、ブルースセッションしようよと言ったら、これ参加できますからね。はい。で、これを同じように、A で今度3コードでセッションしようという時も混ざれます。特にギターとかね、中心に考えられてる方は A でやるセッションが多いんで、今日おまけでね、C と A の2つの3コードのセッションをこれから紹介していきます。じゃあまずは C の3コードセッションからいくんですけど、ちょっと演奏を聴いてください。コードも一応出しておきます。1、2、3、はい。これかっこいいでしょ。このフレーズがかっこいいんです。はい、F。また C に戻ります。このフレーズ。回し、これでですね、ブルースって大体回していくんです。これ遅くやればこんな感じですよね。 C の時に弾くフレーズ、これをフレーズが入るだけでかなりかっこいいですからね。で、 F と G7 は何でもなく普通に弾いちゃっても、この C のここでフレーズが入るだけですごい躍動感というか渋い感じのブルース感が出ます。で、ここで止まる。できればカッティングをして、また C のフレーズに戻って、最後はチャッパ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 、これ繰り返していきます。はい、これをやっていこうと思います。かっこいいでしょ。これちょっとなんか弾、例えば楽器屋さんでウクレレ試奏するときに、じゃあこれちょっと弾かせてくださいって言って、あ、いい弾き心地だなって確認するときの試奏のときもいいし、なんかちょっと友達にさ、なんか弾いてよって言われるときに、じゃあちょっと3コード弾くねってやるのがいいんですよ。そしてこのフレーズとかこのコード進行を覚えちゃうと、これね、もうすぐ曲できますから。ちょっと今適当に私が作詞して歌ってます。ガズレレ今日も楽しいな、いいでしょ。音楽みんなやろうよ。そんなこんな感じです。ブルースっぽいでしょ。まだまだ簡単にいけます。こんな感じです。今適当に今作った作詞ですけどね、こんな感じで友達ともね、思ったことをその場でこうブルースっぽく歌うみたいなね、かっこいいと思います。やっていきましょう。で、このフレーズで肝心なところになるのは、この C
人の時に今弾いていたガズさんのフレーズですけど、ちょっとね、ここ解説しましょう。まず最初 C を弾きます。ダーンってやったら、チャを弾くでしょ。アップの時に、3弦の3フレット。3弦の3フレットってここですよ。C 押さえたままね、C 押さえたまま3弦の3フレット押さえて、すぐに3、ここ離さないまま4フレットを叩きつけます。はい。ダーンツ、ダーラってことですね。C 押さえたままですよ。C 押さえたまま、じゃんじゃ、ダーラ、じゃって感じですね。右手を引かないと、左手だけの動きであると、C 押さえといて、じゃーんつ、ダーラ、ダー、チャッカ、ダーンツ、ダーラ、じゃ、こういう風に弾きます。よく私の左指を見といてくださいね。ちょっと前のめりになります。せーの。わかる？アップでデレー。はい。この4フレットの時は、右手は空振りしてるとこなんですよ。よく見ててね。わかる？はい。これ何というかというと、これハンマリングオンという小技でございます。3フレットを弾いといて、3フレットを押さえといて、伸びてる時に叩きつける。この薬指を。で、これ1弦の3フレットを押さえたまま、3弦の3、4フレットって結構遠いので、角度をですね、めちゃくちゃこう傾けないと、これ4フレット中指届かないですからね。3、4、叩きつける感じ。これをハンマーみたいに叩きつけるから、ハンマリングオンと言います。よく見てて。これですよ。アップで3弦の3フレットね。かっこいいでしょ。これ基本的には8ビートのチャのリズムですからね。これまあ皆さんご存知でしょうけどね。はい。ねえ、ちょっともう一回分析。こうやってありますよ。C 押さえとってめっちゃゆっくりいくよ。ダンツ、ダラダツ、ダダツ、ダラダ。こういうヒフレーズ。わかった。ハンマリングオン、デレン。これですよ。今やったね、C の、3コードのフレーズなんですけど、ガズのノートにですね、一応ちょっと書き出してみました。ちょっとこれ見ておいてください。はい。このね、コード進行なんですよ、これっていうのは。はい。ね、いいでしょ。あ、これいいでしょ。ちょっとなんか弾いてよーで、かっこいいウクレレフレーズだよ。3コードのブルースのコード進行、こんな感じでございます。はい。ここ止まって、ここツタタタタでしたね。で、さっき言ったこのフレーズは、この表で表すとこうなります。これで一つのフレーズなんですけど、これ、タブ譜ですけど、3000C を弾いて、ダーンツ、ダララ。ここが3の1弦の3フレットを押さえたまま、3弦の3、4フレットでまた C に戻る。で、この時に、この3弦の3、4フレットのところで、はい、3弦の3、4フレットで、ハンマリングオンという技を使うよっていうふうに言いました。そうするとここ、ドーチャッダララチャツ。ドーチャッダララツツ、ダーツダラダツ。はい。これが C から、始まる3コードの楽譜でございます。これガズクラブにね、入っていただける方、これゲットできるようにしとくんで、もしね、ガズクラブ入ってる方、これダウンロードしてこれ見てやってみるのもいいかもしれません。ガズクラブはですね、めちゃくちゃ楽しい。毎月660円のクラブ活動費を、頂戴しまして、毎月5曲皆さんがやってみたいガズレレ曲のね、手書きノートダウンロードできるよとサービスで、概要欄にね、詳細貼っとくんで、ちょっとね、ガズクラブのこともチェックしておいてください。これですね、なかなか面白いフレーズ。多分ですけどね、アップの時のタイミングで3弦の3フレットに人差し指をパンとね、タイミングよく当てるのにはちょっとね、コツがいるかもしれない。これですよ。ダーン、340、0340、0340。はい。これがですね、できるようになると、このたった3つのコードを、このさっきのコード進行で回すだけで、あのブルージーで渋い感じが出せるという、かなり面白い世界が待ってますんでですね、ぜひやってみてもらいたいんですけど、ちょっとここでですね、今からスペシャルゲストをご紹介しまして、この C で弾ける3コードでですね、本当に実際にセッションしてみようかなと思います。今日のゲストはもちろん、私の愛するハニーさんです。ちょっと今呼んできますんでお待ちください。はい。ハニーさんにちょっと今ね。はい。ゲストでお助けマン来てもらいました。今からね、本当にいきなり唐突にセッションしようと思うんですけど、ハニーさんのフレーズちょっと練習してもらって今ね、はい、やるんですけど、じゃあ僕がそこでちょっとね、こうギターっぽくね、フレーズを弾いたりだとか、ちょっとまたさっきみたいにオリジナル歌を作ったりして、こんな風に楽しんでやると楽しいよというね、例を示したいと思います。じゃあ行きましょうか。じゃあ行きます。夫婦でセッション C コードの3コードブルース。はい、行くぜ。やってみる。バー、ツー、スリー、フォー。いいノリだ。なんかこう、のんびりした感じがもうたまりませんね。気持ちがいいでしょ。F ですよ。このコードの進行を覚えておくと、いろいろ役立つんでね。これは覚えちゃった方がいいです。このフレーズに行って、次 G7 ですよ。
リはい、どうぞ、はい、ほら、できてるね、すごい無茶ぶりですよ、これ、はい。でもね、そのまでこう作り上げるね、このセッションってそういう、なんていうのかな、速攻ですからね。こういうフレーズとかもさ、めちゃめちゃになった。せーの、ジャジャ。ああ、まあこんな感じですよ。もう本当にね、その時じゃないと生まれないこの即興の醍醐味。相当無茶ぶりだった。焦ったでしょ。焦るだろうなと思ったんですけど、こういうゲームというかね、こういうのをビール飲んでやったら楽しいかもしれない。そっか、はい、なんでこういう基本形としてこの C から始まる3コード覚えておくとですね、他のミュージシャンの方ともセッションできると思うし、うん、その時にちょっとおしゃれな今のフレーズね、これ、うん、かっこよくない？かっこいいね。はい、ぜひこれ皆さんやっていきましょう。スペシャルゲスト前ハニーさんでございました。はい、はい、じゃあ第2の A のね3コード今度のね解説にも入っていきますよ。というわけでですね、素晴らしい夫婦でも即興ブルースセッションだったんですけどね、もうなんかグズグズな感じがたまりませんけども、まあまあああいう風に楽しめるよということなんですけど、今度はですね A のキーでやってみようと思います。 A のキー、皆さん A のコードってご存知ですか？ A っていうのはこことここで、これ簡単コードです。出てくるのは A のコードと、あと D7、 こことここね、 D7 と、あと E7、 この3つです。 A と D7 と E7、 はい、この3つでやるんですけど、ちょっとね、フレーズ、聞いた感じは一緒なんですけど、技がちょっとね、A の時のね、さっき C だった時のフレーズが、ね、今度 A になるんですけど、そこで変化が出てきますね。ちょっとやってみましょう。ワン、ツー、スリー、フォー。かっこいいでしょ、これも。今度 A のフレーズもかっこいい。次は D7 です。また A に。同じ感じなんですけど、キーが変わってるだけなんですけど、今度 A でやるときにこのフレーズをやるとかっこいいということなんですけど、今度出てくるのはね、さっきフレーズだったときハンマリングオンっていう技だったじゃないですか。今度は A のときはスライドという技が出てきます。これがかっこいいです。解説しましょう。 A っていうのはここですよね、最初ね、ここね、はい。で今度は A でダーッと弾いたら、今度3弦の2フレットから4フレットにズルッとこうスライドさせます。これね、離さないんですよ。弦、3弦押さえたままずるっとスライドして、2弦の3フレットを加える。こういうフレーズになってます。これはかなりね、C に比べるとレベルがアップしました。こうなって、こうスライドさせて、こうです。はい。ちょっとゆっくり。ちょっと私の左手に注目。ゆっくりいきますよ。わかった？このドゥール、このドゥールってこれがかっこいいですよね。ダーンツダーラーダー、2弦の3フレットも入れる、このタイミングですね。なんでこれ、こっちの難しいっていうのは、ここ A を弾いた後に、3弦の2フレットはアップなんですよ、右手は。それでこのスライドするときは当然ながらね、ここの4フレットの時には弾いてないわけですね。ダーンツダーラー、こういう風に何も弾いてない時にもスライドで音が残ってる。で、次のアップの時に2弦の3フレット加えるわけですよ。よく見といて。A 弾いて、ここで加える。ダーン、ダルー、2弦の3。はい。こういうフレ、こういう指の形になります。これもコード名はないんですけど、これフレーズの中ですから、ダーンツッダーラーダッツッダッダーンツッダーラーダッです。で、スライドするときに、ここに親指があるじゃないですか。後ろの親指。ここがね、一緒に連れてきちゃダメですよ。ここは残したまま押してあげる。こういうふうに、ここを、支点力点で、ここを固定しといてグッと押してあげるってイメージです。グッとね、グッとね。行き過ぎちゃう人多いですから、行き過ぎないようにこう、ずるっとここで止める。親指も一緒に連れてっちゃったらもうスコーンといっちゃいますからね。親指はこの、押す。ここに力をかけといて、グッとこうスライドさせる。3弦押さえたままですから、音がですね。こういうことですよ。ここだけやると。はい。
この時にガズさんってこうロックフォームで親指がこのぐらい出てるじゃないですか。でもね、クラシックフォームといってこういう風にこういうスタイルの人もいますけど、そういう人もね別にこのままできますからね。はい、親指ここに置いといてね、かっこいいでしょ。はい、それではね、さっきと同じようにこの A の3コードの、この楽譜的なやつをちょっとノート、見ていきましょう。今度0012ですね。これ A ですからね、タブ譜でいうところの。でーんつ、でれで、この3弦の2から4に移るときにこれ書いてあるけど、3弦の2から4のときにスライドという技だよと。はい、でれで、はい、ここ2弦の3フレットがここで足されると。でーんつ、でれだつつですね。はい、これが、A のフレーズの、タブ譜というか解説になります。これが2つ並んでいるという感じですね。はい、これちょっと参考にしてみてください。さっきも言ったけど、これガズクラブでこの楽譜ね、 C のパターンと A のパターンと、はい、これでダウンロードしていただけるようになっているので、ね、これもご活用ください。さっきも言ったんですけど、この A から始まる A と D7 と E7 のこの3コードはですね、結構こうギターとかベースとかバンドと一緒にセッションするときに A の3コードっていう方がよく出てくるんでね、一応ご紹介ですけど、いやー、これでちょっと皆さん大人になる感じがしますね。 C から始まる3コードと A から始まる3コードでブルースセッション、これはですね、一人でも楽しめるし、いろんな人とね、このコード進行合わせてね、もう本当にその場のなんか思いつきで歌っていくとか、こうフレーズをなんか弾いていくとか、そういうのもね、もう多分これめちゃくちゃ楽しいです。はい、そしてですね、とうとう発売になりました。はい、こちら、簡単ウクレレソングブックのハンディ版ボリューム1とハンディ版ボリューム2です。こっちの青い方はかつて出していたソングブックの1と2が1冊になって、このちっちゃいサイズになって200曲入り、こっちのピンクの方は、かつて出していたソングブック3と4が1冊に入って200曲入り、英語サイズというかなりのコンパクトサイズになってます。持ち運びにもいいし、実家とか車の中とか職場とか、あっちに置いとくっていうのの1冊にもおすすめでございます。連れ回してください。いろいろやってます。ガズレシピというアプリがあってですね、その中でも楽譜が、購入できたり見たりとか、インストールは無料ですので、まず入れてみてお試し、楽譜もあるんで見てみてください。そこでもね、たくさん楽譜がゲットできますからね、1曲でもセットでもゲットできるようになっていたり、あとね、この水引きとかキャップだとか T シャツとかね、このウクレレストラップとか、こういうグッズもたくさん取り上がってます。公式ホームページのこのバナーに行ってもらうとね、ありますね。まずガズレレ公式ホームページに行ってもらって、このバナーをちょっと見つけていただくと、そういうのもあったりとか、あとね、ガズピアノっていうのもやってるんですよ、ガズレレでは。はい。本も出てます。これね、ガズさんが考えたね、宇宙一簡単な、弾き語り専用の鍵盤楽器の弾き方です。これはね、世の中ひっくり返るぐらいの大革命なピアノの弾き方なんですよ。ぜひこのガズピアノの、YouTubeこれ YouTube チャンネルやってるんですよ、ガズピアノ。ぜひ皆さん、本当に簡単ですから、鍵盤楽器は全く弾けないガズさんが思いついた弾き方ですからね、ぜひチェックしてみてください。まあ何はともあれ、このガズレレ公式ホームページを見てもらうとですね、すごくいいと思いますよ。はい、ぜひ見ていってください。それでは皆さん、楽しく音楽していこう。バイバイ。